成いたしました。それではただいまから臨時知事記者会見を行います。はじめに知事から発表がございます。まずはじめに京都府民の皆様にはこの間大変なご協力をいただきまして心から感謝を申し上げたいというふうに思います。京都府に緊急事態宣言が発出されてから間もなく一月になりますけれども、我々としては何としても京都府民の命を守るということから医療崩壊を防ぐということに注力してまいりました。この間の皆様の行動の自粛、また事業者の皆様の営業自粛等と合わせまして医療提供体制、また PCR の検査体制の充実を図ってまいりました。先日のゴールデンウィークの人出を見ましても、京都駅周辺では前年のゴールデンウィークに比べてマイナス 84% の人出の減ということで、非常に大きな効果が出たというふうに思っております。新規の感染者数も1日平均4月は約8件ということでございますけれども、5月は平均で3件を下回っているということで、昨日の政府の方の検討でも、一旦はまあ解除の検討の俎上に上るということでございました。また病床、全体の病床の利用率を見ましても4月には 70.1% まで達しておりますけれども、現在では民間の宿泊施設の稼働もございまして 17% まで下がってきておるということで、この間のご協力いただきましたすべての皆様に改めて感謝を申し上げたいと思います。ご承知のように先ほどの京都府の対策本部会議におきまして緊急事態措置の見直しについて決定をさせていただきました。5月5日の緊急事態措置が5月31日まで延長された際に申し上げておりましたとおり、5月中旬に見直すといったことに対する今回の見直しでございます。まずは少し具体的な見直し内容の説明に先立ちましてお話申し上げたいと思いますけれども、先ほどの会議でも、京都医師会の松井会長がお話しされてましたように、これは緩和イコール決して収束ではない、新型コロナウイルスとの戦いというのは非常に長丁場の戦いで、まさにこれがスタートラインだと、午前中の全国知事会と西村大臣との意見交換でもそういう話で、引き続き気を締めて取り組んでいこうということでございます。社会経済活動の維持による人の流れと、一方ではそれに伴う感染リスクの増大にどう対応していくかという、この相反する2つの命題に対応していくということで、基本的には緩和の判断というものは段階的かつ慎重に行うべきものがあるということでございますし、次の第2波の感染の兆候をいち早く捉え、できる限りそれが爆発的な感染拡大につながらないようにクラスター対策をしていく、またさらに進みたときには改めて行動自粛の要請等により緊急事態宣言が引き続き再び出ないようにすることが重要だということでございます。明日の午前0時には一部の休業要請を解除いたしますけれども、段階的な社会経済活動の再開の第一歩でございますけれども、この一歩はウィズコロナ社会での非常に長い戦いの一歩でございます。常に感染リスクが周辺にあるということをご認識いただきまして、引き続きの新しい生活様式の実践を含めた、府民の皆様のご協力をよろしくお願いしたいと思います。それでは会見資料に従いまして説明させていただきます。ちょっとこれ医療提供体制の中の一環の病床のことでございますけれども、前回4月末で252床の確保と言っておりましたけれども、現在は264床になっております。一方で、退院等の数も増えてきたし、新規感染者数が減っているということでございまして、現在入院対象者は48名ということでございまして、かなり余裕を持った対応ができるところまでなんとか来ております。それからホテルにつきましては、京都平安ホテルでの療養を開始しておりましたけれども、ホテルビスキオでも5月の12日から一部でございますけれども、療養の開始を始めております。それから、ちょっとこれ PCR ですね、PCR 検査体制につきましては、すでに設置しております京都医師会、京都検査センターでは、累計で146件の検査を実施しておりますし、府内2カ所目につきましても、5月18日から運用の開始の予定でございます。でもう一つ、PCR 検査、
地域的な拡充ということで、中谷西保健所に北部拠点を開設するという予定でございましたが、5月18日から開設の予定でございます。府全体として1日当たり400件の拡大ですが、さらにこれは現在検討中の5月の補正予算の中身次第ではですね、この検査の能力をさらに拡大していきたいというふうに思っております。それから先日一部緩和の判断基準についてはご説明を申し上げましたけれども、今日改めて先ほど言いましたように、今回この緩和の判断基準というのはあくまで休業要請している施設について、その一部を見直すにあたっての緩和の判断基準ということで、これいずれさらに一時の波を超えて一定限定的に感染が収束していく中で、次の第2波に備えるということで、注意喚起の基準、これはどちらかというと、兆しが出てきたので、例えば咳エチケットとか手洗い等を含めて府民の皆様にさまざまな行動変容をお願いする。でさらにそこから感染が進んで行動自粛なり、次の要請を行うために必要な基準ということで、2つの基準を設けさせていただいております。で具体的には先ほどの本部会議でも申し上げましたけれども、緩和の判断基準につきましては先日発表したとおりでございますが、新規の陽性者数が7日間平均でございますが5名未満、それから感染経路不明者が2名未満、 PCR の検査の陽性率が 7% 未満、これはいずれも7日間の平均、それから重症者の病床使用率が 20% 未満ということでございます。で昨日までの7日間につきましてはいずれもこの基準をクリアをしております。それから注意喚起の基準につきましては新規陽性者数2名以上が全週増加比が1でから不明感染経路不明者1名以上ということで、これは数字が非常に低いものですから紛れ出ないようにということで、全ての項目について見させたときに注意の喚起を始める。それから行動自粛につきましては緩和判断基準と同じでございますが、増加傾向にあるということを見るために全週増加比等について2以上というふうに入れておりまして、ただこれも今の状況と例えば PCR の検査につきましては当然母数も増えてまいりますし、検査についての手法等の拡充もございますので、場合によってはそうしたことに合わせて見直さなきゃいけないというふうに思っておりますけれども、一応これと標則を合わせた形で、この基準に達したときに他県の状況とかいろんな状況を総合的に勘案いたしまして、行動の自粛要請については段階的に行ってまいりたいというふうに考えております。これはちなみに数字でございます。いずれも緩和判断基準については8日から14日の間の7日間でクリアをしているということでございまして、ただ後ほど言います施設につきましては感染のリスクが低くて、比較的住民生活に近いところから段階的に緩和してまいりたいと考えております。それで緊急事態措置の改定についてもお話いたしますけれども、今回は緊急事態宣言が解除されたわけじゃなくて引き続き特定警戒都道府県になっておるわけでございまして、緊急事態措置の3つの柱のあるうちの2つの柱、外出の自粛の要請とイベントの開催自粛の要請につきましては、これは緊急事態宣言が出ておりますので引き続き外出自粛、イベント開催の自粛については継続をしてまいりということでございます。それから休業要請対象施設につきましては見直しの対象の施設として、ちょっとこれ赤い字で強調しておりますけれども、以下の施設については休業要請を解除するということですが、当然ですけれども業種ごとのガイドラインに沿った感染防止策については徹底してお願いしたいと思っております。一点は学習塾等のところで大学は除くということにしております。それから
1000平米以下の運動施設、遊戯施設、遊興施設ですが、スポーツジム、ライブハウス、カラオケボックス等々、クラスター発生の施設ないし、その類似施設につきましては、解除の対象としないということでございます。それから飲食店の営業につきましては、これはまあ飲食店自身は休業対象の要請対象の施設ではありませんけれども、営業時間を午後8時ということをしておりましたが、酒類の提供午後7時をそれぞれ2時間延長するということでございます。それから地域的な問題では、中短衣服につきましては若干それ以外のところと感染の状況に違いがございますので、今回は学校の休業要請につきましては中短地域衣服について解除をいたしております。それからガイドラインでございますけれども、これは本部会議の資料でも詳しくつけましたし、ホームページにも載っておりますけれども、それぞれの関係団体に対しまして、所管の省庁から全国組織についてガイドラインの作成が来ておりまして、それがもうすでにできております。共通事項とそれぞれの業種ごとに分かれておりますけれども、共通事項は人との接触、またあと発熱等については入店させない、消毒、換気、トイレのペーパータオル等々でございまして、主なもので、例えば飲食店だと個室とか多人数での座敷席との利用は避けるとか、あとはパーテーションの設置、それから座席の間隔を空ける、あと大皿での取り分けは控えるとか、映画館では例えば四方を空けた座席とか2分の1定員とか、あと前方での席は控えるとか、あと施設内での飲食を控える等々ございます。でこのガイドラインの詳細については京都府のホームページにもありますけれども、我々としてはそれぞれの業界団体でより詳細に決められている例もございますので、そうしたものは当然でございますけれども、そうした業界団体のガイドライン、それから京都府が示しておりますガイドラインに基づきまして感染防止策については徹底していただきたいというふうに思っております。それから不眠利用施設につきましては、先ほど申し上げましたけれども、感染防止対策を講じた上で順次再開する施設としては、博物館等の分類では文博、堂本印象美術館、図書館、歴史館、植物園とか宿泊施設で、都市公園につきましては山城総合運動公園等をはじめとする公園内の屋外施設等については準備が整い次第順次再開でございますが、詳細につきましてはホームページでご覧いただきたいというふうに思っております。それから文化スポーツ施設につきましては、再開と同時に施設利用者についての追跡のシステムをアプリとして入れておりまして、これもし発生した場合については同一時間帯の利用者に対しまして注意喚起をすることによって、クラスター対策、感染拡大防止対策をより実行あるものにしていきたいというふうに思っております。最後に FMI の皆様へのお願いでございますが、これはまず今の時点では京都府は緊急事態宣言が解除されたわけではなくて、引き続き特定警戒都道府県として兵庫県、大阪府とともにですね、外出自粛の要請なり、イベントの開催の自粛と行動につきましては、引き続きのご協力をよろしくお願いしたいと思いますし、5月4日に示されました、新しい生活様式、これはたとえこのあと、緊急事態宣言が解除されたとしても、新型コロナウイルスと共存していく上で、どうしても必要な生活様式、西村大臣はスマートライフとおっしゃってますけれども、そうしたものでございますので、そうした一人一人の行動につきまして、引き続きのご協力をお願いしたいと思います。それから事業者の皆様には、これまでテレワーク、またローテーション勤務、時差通勤、自転車通勤等、さまざまに感染の予防策についてご協力をいただいておりますけれども、引き続きお願いしたいと思いますし、職場においても手洗い、咳エチケット、それからテレビ会議のとか、あとは3つの密を避けるような行動の自粛等々を含めて、引き続きのご協力をお願いしたいというふうに思っております。私からのご説明は以上でございます。どうかよろしくお願いいたします。